ち合わせの時間よりちょっと早かったので、龍神様にお水をお届けに来ました。へへい、おはようございます。今日は工事も静かです。龍神様、おはようございます。よいしょ。ポイッと、はい、素敵。ほら、いっぱい飛んでます。今日はうどの山に参拝に行くんですけど、その前にちょっと龍神様の顔を見に来ました。よいしょ。龍神様、よいしょ。お水も買ってきましたよ。おはようございます。おはようございます。よし、ちょっと三脚を持ってこなかったので失礼しますよ。こうか。龍神様、ダメだ、片手で失礼しますよ。よし、おはようございます。はい、買ってきました。ちょっと冷たいですよ。はい、どうぞ。また背中かゆいですか？よいしょ。はい、おはようございます。マムスつけましたね。よいしょ。よいしょ。龍神様、おはようございます。よいしょ。三脚をね、車に置いてきたんですよ。よし。よいしょ。よいしょ。背中かゆいですか？背中かゆいですか？よいしょ。角もかゆいですか？よいしょ。よいしょ。今日はいい日ですよ。たくさん。はい、お水をどうぞ。あともうちょっとしか入ってないですよ。よーし。どうかしら。この間のお酒飲もう飲もうと。はい、今日はよいしょ。はい、どうもおはようございます。では持ったまま失礼しますよ。ちょっと置かせてもらって、よいしょ。よ
まってあっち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 まってちょっと湯殿さん行ってきます。ありがとうございます。また来ます。よし、はい、握手。ありがとうございます。いい風です。龍神様の風だ。ありがとうございます。また来ます。ありがとうございます。今日はここで失礼します。また来ます。龍神様、じゃあね。またね。喜んでくださいました。おお、また賑やかだね。よし。すがすがしい。おっと。よいしょ。枝は落ちてます。風が吹きましたかと。ぽい。はい。はい。失礼しますよ。ドア。いつもありがとうございます。ではまた来ます。ありがとうございます。それでは皆さん、江戸野さんへ出発します。またねー。